走れ空を飛べ、ブラックサタンを倒すまで守るぞ平和を、日本のカーと燃えるぜ正義の心、身を必殺電ショック、男の命をかけてゆく、その名はその名は仮面ライダーストロンガースーパーシレ、波消えてブラックサタンのあるところ渡すか、地球を悪の手に、カラッと燃えるぜ正義の心、身を壊す電パンチ、男の命をかけてゆく、その名はその名は仮面ライダーストロンガー、突っ走れ山越えて、ブラックサタンが滅ぶまで見ていろ、電気のこの力、カーッと燃えるぜ正義の心、身よ炎の電気く、男の命をかけてゆく、その名はその名は仮面ライダーストロンガくやってくる強い男はストロンガー、仲間はタックル電波なれストロンガータック、望みは一つ日本の平和の行く手を守るため、仮面ライダーストロンガー、町から町へやってくる強い男はストロンガー、パックルクルクル電波なれストロンガーパック、望みは一つ日本のみんなの幸せ守るため、今日も戦う仮面ライダーストロンガー、火柱上げてやってくる強い男はストロンガー、パックル空行け
電波投げ、ふんがはっ、望みは一つ、日本の明日の世界を守るため、今日も戦う仮面ライダーストロンガー。タイタン様お呼びですか。おお、待ってた。オオカミ、ガンガル、ちょっとこっちへ来てくれ。はい。まもなくこの灯台沖を30万トンのタンカーが通る。その時灯台の明かりを消してしまうのだ。こんな狭い水路だからタンカーはすぐに方向を失って座礁する。あとは油に火がついて燃え上がるという寸法だ。そうなれば火事騒ぎが収まるまで東京港に入る船は一隻もなくなる。その間に我々ブラックサタンは東京中を荒らし回って日本の経済を混乱させることができるというものだ。二人とも重要な役目だから抜かるな。さあ行け。灯台の明かりを消してしまうのだ。タイタン様、あの通りタンカーは方向を失って慌てております。そのうちに無鉄砲な小舟がタンカーの横っ腹にドスン。はるばる海を越えて持ってきた油がぼーっと燃え上がれば我々の作戦通りですな。そうだ、日本はブラックサタンの意のままになる。おお、うまくいくかな、機械人ども。お前は誰だ。天が呼ぶ、地が呼ぶ、人が呼ぶ。悪を倒せと俺を呼ぶ。ええ、悪人ども。俺は正義の戦士、仮面ライダーストロンガー。そうだ、ブラックサタンと戦う正義の味方だ。悪は必ず滅びる。日本はお前たちの自由にはそせん。何を、これ覚悟しろ小僧、オオカミのガス弾だ。それそれ、黙れライダー、今度はガンガル様が相手だ。行くぞ。うえうえうえ、やっ！はい、てててて、誰だお前は。ブラックサタンの機械人と戦う自由と平和の戦士、電波人間タックルだ。電波人間タックル、シャラクセイスプリングアタック、ふえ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 、負けるもんか。空中投げ、やっ。いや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 、スプリングアタックも効かないのか。もう一丁お見舞いするかい。タック、そんな奴にかまってないで早く灯台を修理するんだ。マグマグしてるとタンカーの危ないぞ。そうポンポン言わないで、すぐ直しますとも。痛いだ。そうはこのガンガル様がさせないぞ。ふえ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 、そうよね、電波投げ、やー。さて、こっちもそろそろ型をつけるか。行くぞ、オカミン。うるさい。ブラックサタンの機械人の本当の力を見せてやる。ガス弾噴射。うわうわ。ブラックサタンの実力っていうのはその程度か。行くぜ、電気ドー。
なんとだらしのない奴らだ。仮面ライダーストロンガ、また会おう。その時はブラックサタンの恐ろしさをたっぷり味わわせてやるからな。その時までよく覚えておけ。逃げ足だけは早いや。この場で一気に肩をつけようと思ったのに。おーい、タックル、砲台の明かりはまだ直らないのか。もうじきよ。お、ついた。どんなもん、立派に灯台の明かりがついたでしょう。さすがは天パ人間タックルだ。ほら、感謝の汽笛が鳴ってるぜ。それにゃ、俺は行くぜ。あばよ、待ってよ。勝手についてこい。